皆さんこんにちは、ゆるりけ女です。私は外資系化学メーカーで理系女として働く社会人2年目、26歳です。今回は分離選択で迷ったら理系、つまり理系女を選んだ方が良い理由5つご紹介します。まず、あなたに問いたい。そもそも分離選択で悩んでるっていうことは、理系科目に対する拒絶反応がないってことですよね。だってあるならそもそも悩んですらないと思うんですよ。それだけでも十分私はすごいというか、もう理系に進む素質があると思います。もうこの時点であなたが選ぶ道は理系一択です。じゃあなぜここまで理系を推しているのかっていう理由を5つ紹介していきます。分離選択で迷ったら理系を選んだ方が良い理由。その1、選択の幅が広い。理系を選ぶと将来就職するときに選べる職業が圧倒的に広がります。一部のお医者さんだったりとか弁護士みたいな専門的な知識や資格が必要な職業を除いては、つけない職業ってほとんどないと思います。例えば金融機関だったりとか営業、企画、広報、事務、IT 関係、全部つけると思います。少なくとも理系卒業だからっていう理由で断られるっていうことはないと思います。なぜかなって思ったんですけど、私が思うに文系職のほとんどこういうものに求められる能力っていうのは学校で学ぶものじゃなくて社会で働く中で培われていく能力だからかな。そこは文系理系関係ないんじゃないかなっていうふうに思います。だから理系が選べない職種っていうのはかなり少ないです。理系を選んだ方が良い理由。その2、方向転換しやすい。例えば文系に進んでその後やっぱ理系に進みたいなってなったら、それって難しいんですけど、逆に理系に進んでみたけどやっぱり文系に変えたいなって思ったら、それって割と簡単にできるんです。結構してる人はね、珍しくないです。理系科目は積み重ねの科目だから、この基礎が固まってないと応用だったりとかその先のことってできないんですよ。だから文系から理系に方向転換するっていうことはかなり努力が必要。難しいけども、その逆は結構できちゃうから、今文系理系で迷ってるんだったらとりあえず理系に進んでみて、やっぱ合わないなって思った時に方向転換すればいいだけなので、そういう選択肢を残せるって意味でも理系がおすすめです。理系を選んだ方が良い理由。その3、長期的に役立つ能力が身につく。私この長期的に役立つ能力って何かって主に2つだと思ってて、1つが論理的思考で、もう1つが自ら考える力。1つずつ紹介したいんですけど、論理的思考、これは何にでも求められる能力ですね。どんな仕事してたとしてもこれができると相手を納得させることができるし、何か問題が生じた時には解決への道筋を見通すことができるんですよ。で、2つ目が自ら考える力。これは日本人っていうのは幼少期に謙虚さが大事とか協調性が大事みたいな自分の意見を述べる機会がないまま育っちゃうんよね。やけんどんどん自分で考える
ことをしなくなってしまう。やけど社会人になるとこの自分で考えて主体的に行動することが求められる。矛盾してるよね。理系に進むと研究活動をしなきゃいけなかったりとか、レポートでいろいろその実験に対して考察したりとか、自分の意見を求められたりする機会が結構多いんですよね。だからそういった積み重ねの中でこの2つ、論理的に思考と自ら考える力っていうのは培われやすいです。理系を選んだ方が良い理由。その4、英語が上達する。これ意外かなって思いました。これは結構理系の人だったら納得してもらえるかなって思うんですけど、使える。実際に意思疎通ができる英語が身につきます。意外と理系学部には留学生がいるんですよね。で、場合によっては留学生と同じ研究室になることもあります。で、そうなると絶対的にコミュニケーションを取る必要が出てくるので、聞ける、話せる、片言でも意思疎通ができるっていうとても実践的な英語が身につきます。で、ここからは応用的な部分にはなるんですけども、科学論文は基本的に英語なので、その論文読んだりとか、場合によっては論文書いたりとかしなきゃいけないこともあるので、よっぽどその外国学部とかでもない限りは、普通の経済学部だったりとか、そういう文系科目の人たちよりは、英語に触れる機会が多くて、英語が上達すると思います。理系を選んだ方が良い理由。その5、市場価値が高まる。基本的に希少なものほど価値は高くなります。典型的な例で言うと、宝石とか金とかね。日本は工業が盛んなのにもかかわらず、理系職で働く女性って本当に少ないんよね。で、そんな今の現状において、あなたが理系女になれば、その希少な人材となって、それだけで市場での価値は高まります。で、今こういう流れにあって、で、今後急激に理系女が増えるってことは、よっぽどないと思うので、今その分離選択に迷ってて、その理系を選んだあなたが就職するタイミングでも、まだその希少性っていうのは残ってると思うので、十分今からでも理系女になる価値っていうのは高いと思ってます。分離選択に迷ったら理系を選んだ方が良い理由5つ紹介しました。納得していただけましたかね。実際に私が理系女になってよかったなっていう経験談を通して話していますので、全てがあなたに当てはまるとは限らないんですけど、参考にしてもらえたらいいなって思います。で、一つ注意点というか言っておきたいんですけども、別に私は理系女信者でもないし、理系女を増やしたいと思って言ってるわけでもありません。なぜかっていうと、理系女は人数が少ないからこそその希少価値が高い、メリットが大きいわけです。なので理系女が増えてしまうと、私が今受けているメリットがどんどん少なくなってしまう。だから別に理系女を増やしたいわけじゃないんだけど、理系女に住んでよかったと思ってる部分も多いので、そういうことを知った上で自ら良い選択をしていくための材料にしてもらえたら嬉しいなって思います。ありがとうございました。バイバーイ。